お疲れ様です。今日戦後じゃゴブリン戦 LJDK やっていきます。さあ今日もねゴブシュ使っていくんですがですね、久々の LJDK やっていきます。まあ環境でですね、はい、ライトニングが帰ってきましたね。まあボイドが加工されたんでそこにライトニング入ってきますよっていうのもあるんですが、まあ単純にねゴブリン主体に対しても強い、かつまあ一応ねそこまで流行ってはないんですけど、まあ進化ライトニングドラゴンも登場してそこに対してもライトニングが刺さりますってことで、単純に環境に刺さります。はい、なのでエレジャイデッキは強いんじゃないかなと思います。今の世界一、まあほんとシーズン始まってすぐなんですけど、このプレイヤーもエレジャイを使ってましたってことで、そのデッキをね今日はやっていきます。まあゴブリンシュタインとエレクトロジャイアントが合うのかってまあ話なんですけど合うのかって話なんですけど、まあゴブリンシュタインがまあちょっと強すぎるがゆえに、このゴブリンシュタインにやっぱね相手は施設ね、大砲とかゴブリンの檻とか使いたい、でそこを使ったところを端前エレジャイで GG って感じ、知らんけど、はい、やれたらなと思います。でこんなのは、まあ、ビリビリしちゃいたいな、どこまで届くかなんですけど、だからタワーまで届いたらさ、でもこれワンチャン右のゴブジェイをさあー、それやばいそれやばい、一回ビリビリして削るわ。キング起動か、全然考えてなかったけど、考えてなかったけど、まあ意外と削れた。これ1000ぐらいか、はい、ちなみに俺も1000ぐらいダメージ受けたんで、まずいまずい気もするが、なんか親衛隊の処理は結構簡単なイメージはあります。ゴブリンシュタインで簡単じゃないかな。わあ、すごい、トリトン、なんだよ、わからんな。え、これさ、あん、できない拍手、うん、できなく、いやこれまあ守ろうか。あ、待って、まあサイド逆になったけど、逆の方がいいか、もしかしてこれ引っ張られそうじゃね。あら、真ん中にさ引っ張られたら嫌だな。なんかようわからんな何をどうしたらいいのかさ、わかんなさすぎてさ、ヘナチョコになってんの俺。悩んで悩んで悩んだが末にこうなったいやビリビリ、いやビリビリを発動しとけば絶対に親衛隊も処理できて右側サイドよかったんですけど、よかったんですけど、ちょっと頭がね働かなさすぎて頭が働いてないな、今どう考えても。まあなんかゆっくり行けばいいよねっていう、エリジャイだし、はい、ゆっくり行って考えよう。でビリビリはね、まあ、使ってもいいんですけど、使わなくても止まると、でなんならこれでも削れるよとこれしかしてない。で逆にこれだけで削れてるっていう話だよ。買っとくね、右サイドのライトニングとかだったらよかったのか、もしかして。一応もう一回ビリビリがある、はい、よしよしよし、完璧な、おい、いいじゃんっていうエレジャイシュタインね、強いらしいですけどね、なんか別にエレジャイじゃなくても強そうすぎてさ、何でもいいんだろうな。ロイジャイとかでいいの、いい、正直。まああとは一つおもろそうなのが、まあ、トルネプラスのゴブリンシュタインのスキル、まあ、強制的にね縦一列にトルネで持ってって、まあそこをレーザーで破壊していくよっていうのをすることができるんで、まあどうだろうね俺まだやったことないんで、トルネありのゴブリンシュタインはね、まあ、エレジャイシュタインとか、あとまあスケルトンラッシュね、単純に。まあそういうのは、もしかしたらちょっと流行るかもねっていう。ああ、痛すぎる。痛すぎる、どうなってんだ。やばい。レトブレ、強っ！右が？いいね。さあ、ブラスターの弊害出てる。熱。ラムは、博士のスタンで止まるか。固めようかな。やべ、固まってるよね、よかった。あと久々のゴブリンの檻も今使ってます。久々
久々というかまあほぼ初めてぐらいな。弱っ俺弱っ。まあこれビリビリしながら行って路橋だけ。あ、強っ。いいね。さあでラムは止まんねえが、エレジャイの体で止めてやろう。うまっ風船、羊と風船があんのかこのデッキ。すげえデッキだな。魔物どうしよう。まあライトニングボーイとかもあるよね一応ね。進化ボンもあるよ。よいしょ体でね。なんで違うんすよ。ラムライダーが強いだけなんですよこれ。まあライトニングをね打ったっていいが、打たなくたっていいっていう話ね。トレネ使っちゃったし反省のね。良すぎるなそれ。やばっ。これを人はピンチと呼ぶんですかね。勝てばいいから。やべやべ、マジ勘弁してくれ。なんだ相手にできる。ちょロケット押し誰か。勘弁してくれちょ待って、下手すぎんかほんまに。エレジャイ邪魔だな。ちょっと待ってくれあれ、え、ゴブリンシュタインフリーズされちょっとあれだったな。俺が悪いんだろうなと思ってます。かもしかしたらエレジャイが悪いっていう、なんか噛み合わなかったな全然思った通りなんなさすぎてさ。だるかったな。暇だもん。もう別に美味しいねこの2コスね。よいしょ。フランケンプラストルネードはやっぱね積極的にやっていかなきゃいけない。ちょ待って、さっきのすごいな。俺歴代トップ3ぐらいの下手だったの自分で思うぐらい。よいしょ。でもこれでいっちゃおう。でビリビリ発生しながら行って、この近くにいるユニットもしばきたい。でまずエレジェイが届く。でこれトルネがあったら最強だったんだな。うん、まずい。がいただきます。マスカット、ほいほいほい。え、これなんか溶かすスピードがさバランス調整で速くなったらしいですよ。そこに落ちんのいや、かわいそうすぎんか。やば、食ったやん。あ、でもちょっと強い。中で落ちちゃうんだね印が。なんか嫌だな全然どっか消えてくれればいいのね。絶望じゃないゴブリンの檻の中にいるやつさ、絶対にビリビリ食らわないといけないっていう絶望が目の前に降ってきた。かわいそうすぎる。まあこれは一応ポイズンは耐えるんですけど、まあ、ポイズンアップがまずいよねっていう。よいしょ。まあライトニングで博士をしばいてしまえば結構楽ではあるよね。なんかすごい攻めの博士ね。え、待って、なんか俺思ってたんと違う。まあでもなんとかなるか。これトルネプラスのあれがいいのか。いらねえか。うん、左か。ん、なんだこれ。なんか飛んだぞ今右側で。
ボンバカ？なんだこれ。あれ？プレート止まんねえんだ。よくわかんねえ。なんかエリジャイ。エリジャイインシュタイン。いやわかんな。全然こんな感じならさ、高回転ロイホグのゴブリンシュタイン、また枯渇デッキのシュタインの方がしっくりきてんだけど。じゃああれか、俺のなんか普段の立ち回りとこのデッキのなんかね、理想の立ち回りが噛み合ってない可能性もあるし、まだ俺がねそこまでいけてないだけの可能性もある。全然トルネプラスシュタインが強いと思うんですよ。だからそれをやろう。これまだ一回もやってないわ、トルネシュタイン。ちゃっちゃそれをやろう。全然ライトニング打たれたからケツエリジャイだっていいんですけどね。一旦シュタインからいけたらもう嫌だな。いやでもアイスズのスローのおかげで逆に、よしよし、これね、トルネもいらないんだろ。じゃあ下手すぎる。ちょ待って、勘弁してくれ。ちょマジ勘弁してくれ、勘弁してくれ。本当に勘弁してください。俺そんなつもりじゃないって、さっきから。ちょっと待って、マジやばい。じゃあって、違う、トルネシュタインをしようって話したやん。したらしたけどよ。ちょっと待ってくれ。あの何時勝ってるわ。よしで、ラムね、オラマ、腹ペコ、青虫ボックスで、はい、食えます。ちょっと冷静になろう。相手はペッカだ。ペッカってことはエレジャイは刺さんね、イコールゴブリンシュタインで戦えっちゅう話ね。よしで、檻はラム来たら出そう。よし一回冷静にね。さっきの失態はダメ。あ、これもうライトニングでいいの、言ったら。で、相手がこれライトニングのタイミングも一応大事っちゃ大事で、まあ打っちゃうんですけど、理想は相手がレーザーを使う瞬間、使い始めた瞬間だと2コストね、その言ったら無駄にできるんで、そのタイミングはまあ狙えたら狙った方がいいよねっていう話ね。で、全然トルネはなんかいつ使うんだっていう話ね。まあ、腹ペコボックス出して、まあ、逆サイ来たら、だらトルネボンバーもあるもんね。もう強い。なんかわかんねえ。腹ペコボックス熱い。ライトニングあんのこれ。ボックスって2体食えたりしない？しねえか。なんか微妙だな。なんかこんな微妙なんだ。やべ、やべ、そんな聞いてない。やばい、檻が。ちょ待って、その角度、ま。ちょ、マジで難しいって。なんか。お前、人によってはこのデッキが合うのかもしれないが、全然合わねえな。タイプじゃない、好みじゃない、可愛くない。ウィンターじゃない。うん、可愛さは重要だよね。頼む。やばい。でもなんかライトニングで勝てそう。ライトニング削りしかしてない。いや、まじ、その、トルネもさ、なんか今日下手だな。まあ、でも、守ればいい。うすごい、相手のレーザーすごっ。え、ちょ、相手の方が使いこなしてんだけど。ちょっと勘弁してくださいよ。よいしょ。ほら、見て、左の博士。あ、これ、ビリビリしたら、ビリビリ しちゃえばよかったね。しなきゃまずいよねっていう話ね。ちょ待って、ちょっとだけ待って、待ってほしい。こういうこと、これでいい、今のクララは。で、来た。え、マジ紙取りになります。いや、これや。あ、死んだ。ライトニングのダメージはちょっと462、ちょっと届かねえの怖い。進化助けってさ、おお、いいね。462、まあ、一旦芝居って考えるか。でレーザーもしとこう。
怖いし。え？ボンバー、え？ラッキーみたいなね。あ、まだペッカにも勝てますよっていうのはいいことよね。しかもライトニングだし、相手がほぼエレジャイいらなかったけどね。いやでも最後のゴブシタトルネはね、ちょっといいんじゃないか、熱いんじゃないかって話を、あれを、まあ、毎回できると強いよね。結構体力高いしね。ペッカ一発耐えれるから、別にペッカ来るタイミング、メガナイト来るタイミング、ミニペッカ来るタイミング、なんだっていいもんね。まあ小物系はどうせスキルで溶かせるんで、まあ、ユニット来るタイミングでトルネプラスのスキル発動すればほぼトルネマジアチャとかトルネボンバーと変わんないっすね。無敵最強セコセコスキル戦術が生まれます。キノコー、キノコも勘弁してくれ。はい、さよなら。自分からこっちに。キノコとかどうしよう。だからダガゴールよ。まあフランケンで一旦ね、様子見ができる。あ、これいいな。エリシャイデッキ、エリシャイ飾りで、これ大砲やテスラを使ってくれたらもうその瞬間にエリシャイ行っちゃってもいいとか思ったけど、ミニペッカでした。で、別にミニペッカでしたらでしたで、はいこんにちはで、まあなんかいろんな受け方がありそうね。まあ一旦食ってみるパターンも。おお、強いな。暇だし行っちゃっても、おしまいからゴブシ行っちゃってもね。これダガーだから溶かしたらさ、なんかマストパンチ、マストパンチ、ファルコンパンチ、いいね。ダガーの弱点が出てる。いやダガガルもね、まあブラスターが加工されたんでちょろっと増えてもいいのかなっていう思いはあるんですけど、これフランケンに激弱っていう致命的な弱点がね環境トップなんで輝けないかな。もうこれでいいもんな。まあどうせミニペで破壊されるんで取れのもないんで、あーかわいそう。あ、なんかエレジャイってこれメガナイトのノックバック受けないらしいんですよって言われてるんで、ちょっと検証しましょう。はい、なんかバグなのかな、仕様なのか。これこれすごい帰ってこない。今メガナイトのさ進化を受けない間じゃない。普通に意味わかんないよなメガナイトの進化のね能力いけませんっつって、いかれてるよ。こういうのちょっと怖い気もするけど、うちにはビリビリがあるのでビリビリでミニペッカは溶けて、おおマイグネス通常のスタンがちょっと強くて、あかわいそうかわいそう。なんかエレシャイの周りが強すぎて、これよくあるやつだ。よいしょ、こう周りだけで勝てるやつ。いやメガネってかわいそうだな。なんでしれっと弱体が入ってんのか知らんけど、エレジャイノックバックできねえんだって。エレジャイをノックバックできるから進化メガナイト強そうって言ってた数ヶ月前の俺がいたんだよな。ノックバックできねえことあんの、エレジャイを。意味ねえじゃん進化してねえじゃん。え、いやこれね、バグなのか塩なのかね知らないんですよ、わかんないんですよね。どっちなんだろうね。まあ今んとこ塩っぽいけど、うん、今んとこ塩っぽいけどそしたら願いと強化してくれ。ちょっと弱くねえか。どこに置くのが良かったかな。なんかプリンセスいつも一人ぼっちでかわいそうだしね、そばに化け物の小屋でも置いとこうぜ。ほい、マッスル、いってらっしゃい。なんか緑緑してんなこのデッキ。
あーかわいそうだ。こうなるとね、もう怪物くんもかわいそうよね。何もできない、輝けない、無能。おお、メガネとこっちじゃね。おお、金魚すればよかった。やべ、メガネとこっちですって。勝ったやん。あ、でもそいつが強い。まあ俺もライティングってことかな。じゃあで、これにオリオあんま使いたくないよねって話ね。大体結構コスト使ったの。いや、いい。いや、ちょっと溶かすの早い。あ、やばい、これ無能なんや。えぐい。なんか腕ぐらいもうちょっと伸ばしてくれたっていいんじゃない。これエリジャイからのライトリングったら勝てるゲーム設定あります。てか、なんならもう進化ボンバーでも勝てそう。トルネ、これのデッキなんかせこいぞ。トルネビリビリとトルネボンバーある。でもあの箱がだ、メガネたんのか。暇だしビリビリしとくか。え、俺のビリビリ返して。やばい、あのこれでも削れる。ちょっとモンスター削りなんかネチネチしてるな。もう俺先に芝居とこうかな。てか相手もライトリングあったよ。何これ、相手のデッキ。相手も持ってんの。こいつのデッキなんだ。これマジエリジャイ強ない。ノックバックしねえんだよくって、メガネとしたい。よいしょ。やべ、ちゃうな。なんかカッチカチなんだよな。一回冷静にやる。そろそろおふざけは終了ですかね。一回勝たなきゃね、これ。なんかライトニング削って負けそうすぎてさ、やだな。まあ、今からね、真面目なターン入ります。なんもいねえ。あっつボンボンぶっこれやん。あっつ、うえエリシャイ、エリシャイなのか。果たしてこれはエリシャイである必要があるのかっていう。いやでもなんかじわじわ削れそうだな。今までとはまたちょっと違ったトルネフランケンシュタインでじわじわ進化ボンバーでじわじわ削れてきたな。なんか気持ちよすぎる攻めの形ねえかな。もっと最長の目、まあ2倍タイムとか入んなきゃコストねえかな。シュタインエレジャイからの攻め取るね、絶対強いよな。あれ、ちょ、あんたら何や、うん、あんたらとか言うのか。無能は俺ライトニング打っちゃってもいいけど。まずいよね。あ、でも俺あれがあるわ。
泊まりそうじゃね、ペット小屋。こんにちは。食わない今。何これ、何が起きてるの。全然噛み合わんや。なんだこれ。まあてっかね、ゴブリンシュタインどんぐらい頑張れるのか、さあ見ものです。まずははい、ゴースト打ってましょう。エレキをライトニングでしばいて、まあこいつで削ってもいいし、まあ一旦スキルで、はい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 、やばっ、これ火力が、まあ、俺逆再誘導とかもあったよねっていう話ね。マジやちゃうな、まっ、一旦耐えまして、エレキマジやちゃか、なんか久しぶりすぎてあれだなびっくりしてもた。エリッキマジアちゃんのことなんだって当たり前なんだよ。昔そうだったし、びっくりしちゃったよね。何で今ペッカ使ったよ。俺さ、もう怪物を前にした方がいいんだろうな。これでさ、まあ、取れねえ、いるのかどうかはまあさておきね、そのいるのかどうかはさて、大きいやりたかったんだから仕方ないよねって。え、強っ。俺は何、エリシャが強かった、怪物が強かった、何が強かったんだ、わかんねえけど、なんか強かったんだ。で、一応フランケン、俺陸鉄壁だからな。で、こいつがタワーに届くだけで俺の勝ちね。もうこれね、こういうことね、しばきながらビリビリでフィニッシュ。うえ、いいね。いやもうなんかエリジャイシャアの下入ってんだろうなこのデッキのなんか枠が余ってエリジャイ入れとくかぐらいのエリジャイだな。なくてもめっちゃ強いよ正直。迫撃砲とかでもいいもん。トルネボンバーとトルネシュタインで削れるんで、正直ライトニングと、いやそう考えたら迫撃砲もちょっと強そうだな。爆撃でよくね、ロイジャイでも。あとスケラー、そしたら強いの。あ、いやスケラー強ない、まあ、ゴーレムもそうしたら強そうだ。おや、トルネー結構いいかもしんねえな。あ、これ美味しいんじゃね、全部飛べよライトニングの弱いやつ2体美味しいの。ライトニングに弱いやつが2体いるっていうことはよ、ゴブリンシュタインのスキルでもあいつらをしばくことができるっていう話ね。いやこれ始まりって卵なんかちょっと延命に行ってもよかったかな。まあ一旦進化貯めたりね。ヒーラーヒーラーです。いやまあ2択だな。一応エリゴレの可能性もあるっちゃあるんですけど、エリゴレよりはめっちゃゴリラだ。やばい、そのさ、そこのレーザーやだ。エリゴレよりはゴレっぽいな。これなんかさ、相手コスト使いすぎじゃない。そんなことない、ディーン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 。うん、コストがないらしい。これ逆サイドの方が良かったかもね。逆サイでも落とせてた説ある。こういうことね。これで飛ばせんの強いでライトニングもある。もう強い。こいつは弱いかわいそう、微妙すぎる。なんか安定しそうだな。
ストかみたいな。あんま薄いけど、なんかエリゴレな、結構安定感ありそう。やばい、飛来します。いや、ビリビリくんのかこれ。あ、食っててもビリビリされるのやだな。でもあんま強くね、こう見ると。いやでもライトニングがやっぱ博士に刺さりすぎてんだ。いや、このシーズンライトニングめっちゃ強いな。ついでにライドラもね、焼けるんでね。マジかわいそうだな、ライドラ。博士が出なけりゃ、そこまでライトニングもわかんない、増えたのかな。またボイド、まあボイド解放されたから増えたか、さすがに。気づいたら居場所がなくなっちゃったね、ライドラ君。流行ってんのかな、意外とマッチングするな。俺の中では結構ヘナチョコカードなんであれですけど、わかんない、世間的な評価俺もっと高いのかもしれない。やべ、待って、その早くやっちゃったよ。ジャイスキだ、スキルさ、間違えて当たっちゃった点に。いやでも逆にいいみたいな。もう一回行こう。でももう一回行けねえかなこれ。スキル発動したすぎてさ、てかもう2回発動できたん、早すぎるだろ。なんなら3回できるぞこれ。え、てかジャイスキラのさ、博士防衛楽しそうすぎん。もう後ろの方に出してさ、左後ろか、キャラも守ってダクネも処理してみたいな、何でもできるぞ。やばい、博士までのコストがない。いや、マジ何でもできる。ちょっと博士、ちょっと間に合うかな。博士、え、これ最強じゃね、スキャラ打ってくんねえかな、早く。そんな強く打ってくれんだ。よいしょ、これね、あえてこれだけで、ん、なんか微妙だな。あー、いやでも、え、微妙じゃねえな。これで微妙とか言ってたら贅沢か。届け。あれ、届いたかな。一旦、発動して。アーチャーとか来たら。届いてねえんだ、たまに。これ、なんか、やだね。届いてほしかった。はい。ってことで。後ろエレイちゃいで。え、これ、ジャイスからジャイ食えるやん。やべ。それは知らなかった。じゃあ真ん中でよかった。やれ。ヘナチョコしてんの。なんだこの下手なんだ、今日。そういう日もあるよ。まあ、勝てばいいか。カシマイフランケンとか。もう一回冷静になる必要があります。まあ、キング起動されます。まあ、そんぐらいか。博士から行こう。ケツエレジャーはね、そう、逆サイのジャイン、スケンラーが怖い。トレンド下げます。で、スケラのタゲをプリンにします。こうすると、大丈夫かな。お、遅い。ビリビリで縦線解ける。お、マジで。こいつだけで勝てるよ。強すぎるだろ。ライトニング一応2周なんで、まあ、ライトニングも見えますが、俺はちょっとシュタインで決めたい。謎に、あれ、マジちょっと負けそう。おでも、うえゴブリンシュタイン最悪。いや、本当に楽しいな、こいつのスキル。いや、トルネでさ、いや、結構自由にできるのもいいかもな。やってなかったんですけど、トルネプラスシュタインのスキルね、おすすめです。というわけで、こちら、エレジャイゴブリンシュタインデッキもね、皆さん使ってみてください。チャンネル、ここもお願いします。おとしとなに。